はい、どうも、こちらです。僕はですね、今羽田空港の国際線ターミナルにおります。今回の旅は台湾、また台湾ですね。2020年2回目の海外は台湾です。旅の目的は台湾のランタンフェスを見に行くこと。結構、しかも今日の夜で結構ギリギリなんですけども、雨とかが降らないことを祈って行きたいと思います。ではまずチェックインで、久しぶりのね、 LCC じゃなくて JAL なので、まあそれもそこそこ楽しみです。ではチェックインしてきます。はい、無事普通にチェックインしてきました。結構空いてるかと思いきや満席ぐらいの感じみたいです。制限エリア内に入ってね、サクッとご飯食べたいと思います。はい、というわけで世界で一番嫌いな動作、保安検査を抜けてきました。普通にお腹減ったんで、ご飯を食べていきたいと思います。はい、朝ご飯です。朝ご飯まだ7時ですけど、お腹減ったんで、うどんにしました。冷やしきつねうどん。空港でうどん食べがちだよね。 LCC じゃないから近いかなと思ったんですけど、想像以上に遠くて、なんなら橋の橋みたいな、ゲート141って遠いですね。朝日がいい感じです。というわけで、無事に入国審査もクリアしてきました。かなり厳しかったですね。コロナのせいでいろいろ厳しくね、チェックさせられて、なんか台湾とか香港とか中国に過去14日以内でいたことがあるとか、もろもろ聞かれました。まあ、別にいなかったんで問題なかったんですけど、こうホテルの名前とかちゃんと書けとかもろもろ言われて大変でした。とりあえずここからウーバーでホテルまで向かいたいと思います。曇ってますが、そんなにかな。ウーバーのピックアップポイントが全然分かりません。どこでピックアップすればいいのでしょうか。普通にタクシー乗っちゃうか。でね、タクシー乗っちゃってホテルまで行こうと思います。普通に黄色いタクシーですね。バーコードで読み取って支払いでした。この2階がホテルっぽいんで、スーパーローカルだな。大丈夫かな。東南アジアっぽい独特の匂いしますね。でもまあとりあえずかなり検査は厳しかったけど、ちゃんとつけてよかったです。というわけでチェックインはできたんですけど、なんか3時からしか部屋が使えなくて、熱がつけると思ったんですけど、時間的にね、今このままもうランタンの方に行っちゃいたいので、荷物整理してね、預けたいと思います。はい、というわけで、そうですね、なんか匂いがあれなんですけど、まあ普通にホテルにはチェックインできて、部屋にはまだ入れなかったです。もうちょっとバスと電車で会場の方にね、向かってみようかなって思ってます。まあそれを調べることから始まるのは、雨は降ってないんであれですけど、どうやって行くのか全く分かんないんで、 Google マップで調べます。なんか Uber で行っても、電車とバス使っても、最大500円くらいしか変わんないような気がしてて、なのでもうウーバーで行っちゃおうかな。はい、というわけで結局ね、ウーバーを呼んでピックアップしてもらって行くことにしました。はい、雨は降ってないんですけど、結構寒いっすね。ここはどこなの？
なんかもうすでにランタンが飛んでたりもします。すでにね、今2時とかなんですけど、午後のもうすでに交通規制が出されてて、 Uber でもね、近くまでしか行けませんでした。こっちっぽいです。とりあえずよくわかんないけど、人が流れてるんでこっちでしょう。結構写真撮りに来てる人もいますね。全体的に下水の匂いなんだよな。日本人もいっぱいいます。なんか夜市みたいな感じになってますけど、一旦会場に行ってみますか。電車が来るっぽいです。有名なんだろう。なんか知ってるよね。まあ電車も行ったことなんで、ゆっくり観光でもしてみますか。打ち上げ会場こっちにあるんじゃないかなと思うんだけど、どうなんだろう。ランタンフェスティバルの入る前にもう熱の検査されました。チケットお持ちの方はこっち、じゃあ多分 見るだけのレーンで、こっちは飛ばせるレーンじゃない。何回でもデータに入ったりできそうなんで、一旦とりあえず行ってみようかな。なんかこのランタンフェスはおじさんが一人で始めて観光にするためにして、そこからなんかだんだん広まったみたいな。別に僕は幸せになれるとは思わないんですけど、幸せがどうかって書いてありましたね。綺麗は綺麗だと思うんで楽しいです。ここが多分会場になるんでしょう。